にちは。2021年6月11日ハンナウタイム263回目の放送です。本日のパーソナリティは春菜、福バッチ、トシでお送りします。この番組はカバー曲やオリジナル曲、日常で出会った楽しかったことなどを鼻歌感覚でお届けします。鼻歌タイム。皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。いかがお過ごしですか。いい感じですね。ありがとうございます。暑いね。最高です。はい、はい、では続きを、はいはい、お楽しみください。吹いてた吹いてた。鼻歌タイム。それよりね、アメリカでね、日本のアニメっていうのを見てたのね。お、何見てました？一休さんとか昔話とか、うん、でそれ以外にそういう、スーパーロボット系のヒーローものだったりして、うん、ライディーンとか機械だ見てたんだけど、うん、もう一個ね、向こうでね、超合金とかもすごい流行って売ってたんだけど、合体ガーっていうのがあったんだけど、車が5台合体してすげえスーパーカーになるっていう、トランスフォーマー的な。でもロボットにはなるんじゃない、ただでっかい車になるだけなんだけど。へえ。それをね、日本で調べても誰も知らなくて、うん、日本のアニメなんでしょ、うん、で日本、あ、まあ日本のアニメだからネットで調べたら出てくるかなと思って、うん、一回なんか出てきたことあるんだけど、うん、タイトルが違ったのかなと思って。面白いですね。あの車がの超合金とか超欲しかったの覚えてて、前3台、先頭に真ん中1台と左右にくっつくスーパーカーがあって、で後ろになんかちょっとでっかいね、横長の車がガチャンって合体したと思ったら、上から飛んできた車がさらに合体して5台合体するってやつなんだけど、もはや想像の域を超えています。そうで、結局子供の頃ってその超合金欲しいわけじゃない、うんうん、そうですね、かっこいいと思って、あの質感がやっぱ 重くてなんかかっこいいで、ちょっとね、細長くてかっこいいのが前3台の先頭にいる3台なわけですよ、うんうん、でまあ譲って、ちょっと変わった連中はみんなあの飛んでくるやつが欲しいわけですよ。あ、なるほど、俺は2だぞと。そうで、後ろにガチャってつながるちょっとでかいやつは、まあゴレンジャーでいうキレンジャー的な役なんで。なるほどなるほど。一番人気なかったのね。なるほどなるほど。でもなぜかね、プレゼントでもらうのがそれなんだよね。まあ在庫が余って。そう、で合体が、トシちゃん合体が好きだから、ほらプレゼントだ、やったーっつって箱開けたら、一番興味のなかった。子供ながらにあの複雑な気持ちでありがとうって言ってる自分がいたのが鮮明に覚えてて、ここで大人のシステムをあの知ったわけですね。で親だったら分かるんだけど、うん、やっぱり知り合いの人とかだったら、まあアニメのやつだからどれも一緒でしょう的な、まあそういうのありますよね、感じだからさ、まあ今で言うとあれですね、鬼滅好きでしょうっていうので、なんかちょっと柄の違う何かが来たりとか。ちょっと柄違う、微妙にちょっと惜しいんだけど違うんだよなっていうのが、まあ話それだけどよく覚えてるんだけど。なるほどね。え、アメリカでそのおもちゃ売ってたの？売ってた。売ってたんだ。日本人町みたいなとこがあって、そのおもちゃ屋に。全く知らないですね。知らない。初耳、そういうのがあったんだね。え、それもしかしたらアメリカで作られた日本人の制作がやってるとかじゃないのかな。でも、知らないもんね。でもテレビでやってたのは日本人番組、日本番組がやる時間帯があって、そこでやってたのね。へえ。他に知ってる人いないの？トシちゃんのその幼馴染のみんなとか。合体がね、日本に来てからの友達は誰も知らない。僕もすごい気になる、調べたい、うん、ちょっと今調べようってなります。合体が、合体がカーじゃなくてなんだけど、多分合体カーなのかな。なんかその辺が子供ながらに合体ガーだと思ってた、思い込みかもしれないんだけど、
虎は一切出てこないんだよ。なるほどなるほど。ああ、そういうタイガーで。鼻歌タイム。タイムボ関係は？ヤッターマン見てたね。やっと出たもんって知ってる？あ、知ってる。あ、よかった。あ、やっと出たもん知ってる。知ってます。あ、一応全部は抑えたはずです。あ、そうですか。うん、私もやっと出たもんの歌が好きで。そうか、あんまり知らない人、あの私の友達にあんまり知らなくて。あ、やっと出たマン。まあちょっとマニア度は高い方ですよね。あ、そうですか。やっとマンでその当時で結構アニメとかってなんかグッズがあったりするじゃない、必ず。あ、うん、そうですね。超合金だったり人形だったり。うん、うちもヤッターワンがありました。ヤッターワン、いいの？ヤッターワンのキーホルダーがあったんですけど、それしばらく続けたらあの首から下がなくなってしまう切ない切ないこともありました。ヤッターワンいいね。さくらちゃん乗せたら恥ずかしいポッポーでしょ、てっちゃん乗せたら勇ましいポッポーでしょ、ほら任せにいつぱしるおいらライオンだ、ぜんだライオンだ違うとこ行っちゃった全ダマンやったわ全ダマンありましたね。全ダライオンだった、あったあった、ごめんなさいね、そういうのあるのよ、うん、間違えて覚えてるやつあるよ、ね、やったまも見てたよ、うんうん、まあ、確かに途中から違う曲になっちゃいますよね。 そうあの辺のやつってあの、うん、割と似てる感じなところもあり、うん、途中で差し替わり、途中で差し替わりますよねでも全ダマンもやったまもやっと出たまもなんか俺の中で全部一緒で、うん、わかる。だってみんな一緒だもん。どう違うのかわかんない。みんなだってあのあれメカの中に入ったら3人組がパカッと会えて木が出てきて、うん、豚も大立てりゃ木に登るブーツって落ちるもんね、うんうん、で最後お仕置きだべって言うよね、うんうんうん、だいたい爆弾落とされて終わりで、うんうん、あの水戸黄門的なお決まりのパターンですよ。そうそうそう、だから安心するよね、うん、必ずどうなるかは分かっている、うん、ものすごい危機は一応訪れるんだけどね。そうですね、一旦、うん、それで口からさミニのロボットが出てくるね、えいえいえいとか言って同じやつが出てくるあのだいたいビタミン的な何かを愛の目覚め的なやつが愛の目覚めそういうとこからうん、見たくなってきた昔のが見たいなんか新しくなってるやつもあるけどいい、ね、昔のやつ見たいな、うん、多分初期が多分一番、うん、いいんじゃないですかね。見たいですね。あの水戸黄門も初期が大好きというか、あの意外と展開がすごく、あのドキドキする展開があったりするんです。はいはいはい、うん、水戸黄門ね、はい、角さん助さんあたりがキャストが変わっていくからね。そうですね。そんな中でうっかり八兵衛はすごいと僕は思ってまして、あのずっとうっかりしてるもんね。ずっとうっかりなんですよね、あの代わりがいないっていうもうワンアンドオンリーですよ、うん、ずっとあの方あの名前忘れちゃったけど、はい、俳優さんねやってらした、うん、由美香織さんがいつもお風呂入ってるっていうでしょ。まあそういうお決まりのお決まりですよ。そうそうそう、僕はどっちかというと遠山金さん派だった。あ、全部見てたよ、まあ、おばあちゃん見てたからうち金さんね。あのちなみに僕はあの子連れ狼派です。ああ、はい、アメリカでやってた。あ、僕はちょっと大人になってからなんですけど、うん、北大路欣也さんのあの立ち回りがすごい好きで、うん、古くない胴たぬきすごい。や、私見たことない子連れ狼知ってるけどね。僕は割とリバイバルバージョンっていうか、あのやっぱそうだよね、ニューバージョンの方だったんですけど。あ、そうですか、うん、へえ。そうそう、やってた向こうでも、うん、あれ向こうで映画館でもやってて、日本人マッチで、うん、あ、確か R 指定だったと思うんだよね、うん、あ、でもそういうところはあると思いますね、うんうん、え、どうして、あのこれヌードも出てくるし、あ、なるほど、切られるとこもあるし、うん、血も結構 ね大胆に、うん、なんかそういうところはありますよね。いろんな意味で R 指定だった。へえ、そうなんだ、うん、でも実写系は俺の中で結構夢があったな、うん、なんかアメリカでもバットマンとかスパイダーマンとかスーパーマンって実写系だったけど、うん、なんかちょっと違うね、日本の特撮って、うん、あの表現の仕方が違ったっていうか、まあ、東映な感じですよね、うん、そうそうそう、うん、本当にあの爆発とかはなかった の、 あ の、 そのなんていうの、バットマンの実写とか。バットマンの実写昔のやつ見たことない。あったんだけど、ちょっ
と見せ方が違うのうまく説明できないんだけど、まあ、質感っていうんですかね、うん、質感が全然、うん、あのなんて言うんだろう、日本の例えばウルトラマンにしても模型ってすごい細かいところまで作られてたりするじゃない、うんうんうん、街の模型だったり、うん、ウルトラマンが大きくなりましたって、うんうん、結構そういうところチャッチかったりしたよね、バットマンとか。あ、そうなのね、うん、バットマンとロビンが壁をロープで伝って登るっていうのがただ単にカメラを横にしただけみたいな映像だった。あー、なるほど、そういうね、なるほどなるほど、だからある意味バットマンっていうのは俺の中で実写版はすごいコメディだった、うん、ああ、なるほどなるほどなるほど、うん、そっかそっか、そこまで手の込んだことはしてなくて、うん、ちょっとユーモアにあふれるような方向が多かったってこと、うん、へえ、そうか、そういう意味ではすごいよね実写ね、うん、日本の実写、向こうでゴレンジャーとかやってたね、ゴレンジャー、ゴレンジャー、まさに見てた、戦隊ものはね、ものはね、うん、難しいね、うん、なんか好きだったな、うんうん、あのモモレンジャーの中に入ってる人は男だ男じゃないみたいなので論争になった時がありましたそれは花うタイム、今日のカードをよろしくお願いいたします、はい、はい。じゃあそうね、どうしよう、一緒、もう一緒のテーマでいいよね。そうですね、あの来週あのこの見たタイミングで、うん、あの皆さんが、この先1週間に起こる素敵なこと、うん、それを、思い浮かべながら A か B の選択肢をどちらか選んでください、うん、はい、じゃあこれが A で、これが B、またじゃあとしてはね、お助けいただきます。じゃあ A をお選びの皆さん、このカードです。おお、Father healing. Father healing. いいな、これ英語の勉強にもなる発音のこれね、あれなのよ、Father healing。 結構なんかあの結構精神的なあのところなんだけど、あのFather healing ってあの父親父性と、うん、あの母性ってみんな、うんうんうん、あの心の中っていうかあの持ってるんだけど、うん、あの母性っていうのは受け取る力、うんうん、ファーザーはあの与える力なんですよ、うん、だからあのそうだね、この与えるっていうことに対して、来週1週間これを選んでくださった方は、うんうん、あのもしかしたら今までその、与えることを、まあうん、どうかな、与えることをするのがちょっと苦手だった人たちとかは、うんうん、あの少しなんかお友達とかに、うん、なんかちょっと美味しいケーキが、まあ、ケーキ焼くことないかな、おうち生活多くなったからみんなお菓子とか焼く人とかもいらっしゃるかもしれないし、うん、なんかそうね、なんか物じゃなくてもいいのよ、とて言葉でも構わないんだけど、うん、なんか今日会った人の髪型が素敵だったら、うん、あ、その髪型とかお洋服とか素敵ですねとか、うん、何か一言お声掛け、あの、うん、与える気持ちで、その素敵なことを与える気持ちで会話をされてみたりとか、うん、してみたらいいんじゃないかなっていうようなのが出てます、うんうん、はい、何か素敵なね、対する対お友達とか人に対して、うん、何か素敵に感じたらその言葉をプレゼントするような気持ちで言ってあげたり、うんうん、まあ実際プレゼントしてもいいと思うんだけど、うんうん、そういうようなことをされてみたら なんかちょっと素敵な出来事につながったりとかするかもしれません、うんうん、っていうような1週間につながるかもしれません、うん、はいはい、与えてみてください、はい、何かを、はい、A ね、これが、はい、じゃあ B の方、じゃん、お、これこの間としちゃんが弾いたやつだ、 Empowerment Empowerment Coming soon 結果映 画、ね、映画の宣伝みたいになって、ね、はい、あのね、B を選ばれた方は、もっとご自身 の内面にある自分の力を出してもいいですよって言われているので、もしかしたらこの先の1週間うんうん、今まで全然本当はやりたかったんだけどやってみたいなと思ってたこととかが例えばあるとするじゃない、うん、ほんの些細なことでいいんだよ、なんかいつもはキクラゲ食べないんだけど
お料理に入れてみようかなとか、うんうん、あごめんお料理ネタが多くてごめん、いえいえなんかあ読んだことのない作家さんの本を読んでみようかしらとか、うんうん、例えばそういう些細なことをやって見られるとその中に素敵な1週間への手がかりがいっぱい見つかるかもしれません、うんうん、っていうような感じです、うんうん、何かもっとあなたのパワーをもっと外に出してもいいんですよっていうカードなので、うんうん、素敵な1週間を過ごされてみてはいかがでしょうか。自分、うん、ご自身がだから本当はやりたかったけどなんかこうほら周りの人の言葉とかなんかこの環境だとなとかいろいろ理由付けしちゃってできないこととかもあるじゃないですか、うん、そういうの思い切ってやったらいいよっていうカードです。言うやっちゃいなよ、ね、言うやっちゃいなよっ て、うん、そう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 、うん、別にいいんだから自分でご自身で楽しまれたらいいと思います、うんうん、はい、そんなのが出ていました今日のクリスティーヌクリスティーヌ春菜さんが、はい、お届けしました。リーカードリーディング終わります。ありがとうございました。花うタイム。それではこの辺で本日はお別れの時間となってしまいました。番組に関するご感想、楽曲リクエストなども大歓迎です。花うタイムオフィシャルサイト http://花うタイム.com、 ツイッターアカウントは小文字で花うタイム。本日のパーソナリティは春菜、福バッチ、トシでお送りしました。それではまたお会いしましょう。